こんにちは、ソンエミです。5分でできる美肌ヨガレッスン、ジュエリーのような美しい肌を目指して一緒に体を動かしていきましょう。では、前回に引き続きデトックス効果の高いねじりのポーズで老廃物を流し、美肌とウエストのシェイプアップにつなげていくイメージです。ではポーズに入っていきます。ではまずは、右足をまっすぐ前に伸ばしていきましょう。左の膝を曲げて胸の方に引き寄せていきます。で、左足外側にパターンと倒していきましょう。左の足裏は、ももの内側に添えていきます。で、伸ばしたら足はつま先しっかり天井に向けていきましょう。で、必ずお尻でしっかりと床を捉えて背筋伸ばしていきます。で、腰が痛かったり少し落ちやすい方は膝しっかり曲げてもいいので、腰を伸ばす方を優先していきましょう、はい、では行っていきます。吐く息でももの付け根からゆっくりと上体前に倒していきましょう。両手前に歩かせていきますが、頑張りすぎなくて大丈夫です。伸ばしてる足のもも裏少し伸びているなというところで呼吸をゆっくりと送っていきます。頑張りすぎて呼吸が浅くならないように、もし痛みを感じていたら少し戻っていきましょう。伸びているなというところでゆっくりと呼吸を送って前屈を行っていきます。では吸い気でゆっくりと上体を起こしていきましょう。上体を起こしてきたら、左の足膝を立てていきます。で、左足を右足の外側、足裏しっかり床捉えていきましょう。で、伸ばしたら足は、曲げていきますが、もし曲げた時にお尻が浮いてしまう方は1個前に足戻していきましょう。どちらでも構いません。ではお尻をしっかりと床に預けていきます。では、左の手お尻の後ろで、右手前の膝、抱えるかかけるかどちらでも構いません。息を吸って背筋伸ばして、吐く息でゆっくりと左にねじりを深めていきます。ご自身のペースで呼吸に合わせながらねじり深めていきましょう。吸い気は少し背筋伸ばして、吐く息はお腹の下の方からゆっくりとねじっていきます。ねじりのポーズ、デトックス効果とても高いポーズなので、深い呼吸で老廃物を外に外に流すようなイメージで呼吸を送っていきます。OK です。吸い気が来たらゆっくりと上体を前に戻してきて、一旦腰丸めてあげます、はい、では顔を正面に戻していきましょう。足入れ替えていきます、今度は、左の足をまっすぐ前に伸ばして、右足膝を曲げて外側に倒していきましょう。で、先ほどと一緒です。必ずお尻で床捉えて背筋伸ばします。必要であれば膝を曲げていきましょう。つま先はしっかりと天井に向けて、足首までしっかりとストレッチ加えていきます。吐く息でゆっくりとももの付け根から両手を前に歩かせて前屈入れていきましょう。で、前屈のポーズですね、左右差あると思いますので、もし先ほどよりもいけそうであれば少し深めて無理せず行っていきます。痛みを感じるようであればゆっくり戻っていきましょう。伸びているところに意識を向けてゆっくり呼吸を入れてあげます。吸い気が来たらゆっくりと上体起こしていきます。上体を起こしてきたら、今度は右の膝を立てて、右足左足の外側です。足裏しっかりと床、前の足は、伸ばしたままでも曲げてもどちらでも大丈夫です。必ずお尻で床捉えていきましょう、はい、では右の手はお尻の後ろで、左手前の足、抱えるかかけるか行っていきます。息を吸って背筋伸ばし、吐く息でゆっくりとねじりを深めていきます。首や肩で頑張りすぎないようにお腹の下の方からゆっくりとねじっていきましょう。お尻の
後ろの手は、添えるだけでいきます。体重はかけすぎないようにお腹で体支えていきましょう。OK です。息が来たらゆっくりと体を正面に戻して少し腰丸めていきます。では顔を正面に戻したら足を丁寧に解放して楽に座っていきましょう。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。今日は老廃物を流しウエストをシェイプアップさせるポーズでした。次回もお楽しみにお待ちください。